どんなに人を切っても汚れない方法を考えたんですよ。返り血は切ったと思ったらさっと後ろに引くんです。こうやってそんな風にうまくいくかな、うん、とりあえず今日やってみようと思って。王子、相手を倒すことに専念しろ。だって汚れちゃうとそのまま飲みに行けないじゃないですか。ねえ元さん、痛まない。